もうビリビリなんちゃう全部が。え？俺も何の音かやな思った。なん？お前まで来たの？頑張って書いてるな。え？暑いのに。さっさと終わらしよう。手で押しかけて。どちらっていうのは？え？どちらっていうのは？どちらからお越し？京都。あ、ようこそ。遠いところわざわざありがとうございます。写真撮ってもええの？いいですよ。ありがとうございます。こちらは明治45年に建った個人の銀行です。唐津銀行と言います。あ、個人？あ、個人ですごいな。明治時代は日本中にこんな個人の銀行がたくさんできた時代でもあります。昭和30年までね、持ちこたえて営業しました。で、昭和30年から平成の9年まで実は佐賀銀行の唐津支店。繊細な作りやな、はい、こんなすごいな、凝ってるな、お2階の方も資料室になる、資料室になる。ああ、そうですか、はい、営業店ですので、はい、お入りになっていいですよ。こちらに金庫もあります。当時使われた金庫。すんませんね、すごい立派やな。触らないでって感じだった。せっかく見せてもらおう。うわー、すごい。え、すごい立派やな。車でお越しですか？はい、そうです。ご主人が運転して？うん。うわー、すごいですね。そう？疲れるでしょう。いや、まあ途中で休みながらね。
だからこれいいな。これはですね、復元なんです、レプリカなんですよ。ああ、そうですか。 こちらのね、客玉りのお2階のシャンデリアが100年前。ああ、そうですか、はい、お2階に上がったら近くで撮れます。これはもう最近年のものです。うん、いや、最近のものでもいいな。うん、でもこんなかさ、あるけど、そらね、昔の車の中でこう写すやつでしょ、ね、車の中なんちゅうですかね、GoPro っていうの。そしてこれはあのパソコンかなんかにつないで、うん、後で画像を見るわけです。このカメラもあるけどね、動画でできるの、動画用意したらあかんよ、あのテレビ局がよう作ってるやつ、こう棒にこうつけて、これいいなぁ。すごい金あったんやな。なあ、ものすごい金あったんやで。これは100年前のやつだろ。2012年8月24日
市、唐津市大津町。この日、辰野金吾の生家跡で生誕祭が行われました。生誕祭は、辰野金吾の功績を継承する市民団体、唐津赤レンガの会が主催したもので、同会メンバーや地域住民らおよそ30人が参加しました。お前それでもいいけど。